皆さんこんにちは。ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。ゆっくりヨウムちゃんです。ハードオフでマザーボードを買ってきたよ。ちゃんと動くのかよ。3300円もしたの？インテルの第8第9世代対応のマザーボードだよ。LGH151 か。これなら面白いゲームがたくさんできるね。ピンが曲がっているんだよ。動作の確認はできているのかよ。何も書いてないから壊れてますって言っているようなものだね。マザーボードの型番は B360 だよ。動かなければただのゴミじゃないか。袋から出さないとピン曲がりがわからないね。普通に動くんじゃない？壊れていると思うが買ってしまったものは仕方ない。手間がもったいないけど動作確認してみるよ。金の方がもったいないぜ。早速開封していくよ。新しい世代のマザーボードは黒いよね。私は青い方が好きだよ。青なんて見ているだけで寒いぜ。緑色が一番目に優しいんだよ。どこが曲がっているのかな。目視でははっきりとはわからないぜ。確認した人は禁止だったのかな。とりあえず動作確認をしていこうか。第8世代のセレロンの CPU があったよ。でかしたぜ。動作確認ができるぜ。早速取り付けていくよ。ソケットに CPU を取り付けるときは慎重にね。向きを間違えたらおしまいだぜ。このマザーボードには Core i7 の8700が取り付けられるね。 Core i7 の8700なら予備があるんだけど。ジャンク品の検証だからまずは安物で試してみるぜ。CPU クーラーを取り付けるよ。プッシュピンは嫌いだからネジ式を使うよ。何本も足をダメにしているもんな。電動ドライバーが欲しいね。手で回すのは疲れるよね。電源を持ってきたぜ。だんだんとパソコンらしくなってきたね。早くゲームやりたいよ。待て待て、メモリーを取り付けるぜ。とりあえず 4GB だけつけておくよ。これで準備完了だ。電源を入れるぜ。スイッチオン。ファンが回ったね。とりあえず通電はするようだぜ。画面出てくるかな。やったー、立ち上がったよ。ちゃんと動いたよ。ハードオフにしては上出来だぜ。メモリーも CPU もちゃんと認識しているね。ちゃんと動いたから Core i7 で試してみるか。これは Core i7-8700 だよ。この前 Core i7-8700 のパソコンに Windows XP をインストールしたね。古いゲームが動かなかったから Windows XP をインストールしたね。ゼロが一個足りないようにも思えるが。概要欄にリンクを貼っておきましたので。ぜひご視聴ください。CPU を取り付けたよ。CPU グリスを塗るぜ。セレロンの時はつけなかったけど。この CPU は冬でも熱いもんね。SSD をつけて OS をインストールするぜ。ちゃんと動いてよかったね。これは当たりジャンクだったね。喜ぶのはまだ早い。OS をインストールして正常に動作確認するまでは安心できないぜ。インストールが終わったよ。シネベンチやってみようよ。4倍速で回してるよ。こんなこといつもやってるじゃないか。やっぱり8700は早いよね。1371CB だね。前みたいに Windows XP をインストールしてみない？動くわけないだろ。Windows 7をインストールしてみるよ。公式にはサポートされていないんだが。PS2 キーボードを使ってインストールするよ。USB キーボードにマウスを使っていたら操作ができないんだぜ。PS2 キーボードなんて久しぶりだね。BIOS 設定を変更するぜ。CMS を有効にするんだよ。インストーラが立ち上がったね。サポートの終了した Windows 7だぜ。今でも Windows 7の時代のパソコンは普通に使われているよね。Windows 10に無料でアップデートできるもんね。Windows 7のプロダクトキーで Windows 10がタダで使えるもんな。お得な OS だよね。普通にインストールが進んでいるね。ドライバーがないだけでインストール自体はできるぜ。やったー、立ち上がったよ。
Windows 10しか動かないと思っていたマザーボードで、公式にサポートされていないマザーボードで、Core i7-8700 の CPU で、Windows 7が動作しているね。残念だがドライバーが当たってないぜ。これじゃあちゃんと動かないね。これじゃあゲームできないね。ドライバーを探すぜ。英語ばかりでわからないよ。何か見つけたよ。よくわからんがとりあえずダウンロードしてみるぜ。ドライバーがあればこっちのものだね。USB ポートが使えないから CD に入れないといけないぜ。さっきのドライバーをインストールするよ。なんか変な画面が出たね。あれれ、インストールできないよ。インテルのホームページからドライバーを探してみるぜ。たくさんあってわけがわからないね。USB のドライバーは絶対にいるよね。今度こそはドライバーをインストールするぜ。たくさんダウンロードして CD に入れておいたもんね。早く Windows 7で遊びたいな。ドライバーさえ入ればこっちのもんだぜ。早くゲームやりたいな。あれれ、ドライバーがインストールできないよ。なんだこれは。インストーラーからやってみるよ。今度こそはインストールできるかな。ダメだったか。やっぱり公式にサポートされてないから無理なのかな。他のドライバーも試してみるよ。こいつもダメか。はっきり言われちゃったね。残念だが今回は諦めるぜ。せっかく Windows 7をインストールできたのに使えなかったね。ドライバーがないんだから仕方ないだろ。もう降参するよ。今回は素直にドライバーを置いて降参するよ。今回はいいところまで行っていたが最後の最後でつまずいたぜ。ドライバーさえ手に入れば十分使えるのにね。私は Windows XP モードで遊びたかったな。 Windows XP じゃないと動かないゲームだってあるもんな。このマザーボードはジャンクなのに動いてくれたね。ピン曲がりのジャンク品だったけど動いてくれたね。今回は残念な結果に終わってしまったけれど、マザーボードが生きている限り私たちは諦めないよ。この動画を見てくださっている視聴者さんにお願いがあります。このマザーボードで Windows 7を使う方法があったらコメント欄で教えていただけませんでしょうか。このマザーボードは Asus の B360 です。私たちにはどうすることもできませんでした。私たちはドライバーを探し続けます。いつの日にかきっと Windows 7が復活する日を夢見て、ハードオフで買ってきたこのジャンクマザーボードに新たな命を吹き込みたいと思っています。というわけで、今回はとても残念なジャンクなマザーボードでした。それではご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思ったら、ぜひ、チャンネル登録をお願いします。